さのぼれです。2月24日今の時間が11時ぐらいです。沖縄市のミュージックタウンに来ております。というのも今日はここでお昼を食べます。そしてこの後リベンジのうるま市のジスタスキッズランドへ行く予定です。とりあえず去年できたタイ料理屋さんでお昼食べたいと思います。セルフサービスになっております。あ、そうなんですね。あ、わかりました。はい、よろしくお願いします。ということで、先ほどのミュージックタウンのタイ料理屋さんですが、なんと11時から2時までは12歳以下は食事ができないということで、残念ながら入っておりません。なんか夜じゃなくて昼間そういうのってあるんですね。残念ですが入れず、丸亀製麺でご飯を食べてきました。そしてうるま、名前忘れましたね。またうるまなんちゃらなんちゃらで来て、ロジスタスキッズクラブのリベンジです。先ほど事前でダイレックスさんで飲み物買ってきました。キッズランドの中は持ち込み自由なんで先に買ってきました。今回は2時間たっぷり遊びました。そして帰らないしてる娘をほぼ無理やり帰らしております。ここは本当かなり広いですね。広さはとても広いです。波の上のところより広さは広いのかな、同じぐらいですかね。波の上の方はなんかいろんな種類の遊びがあるような感じがしました。こっちだとアスレチック的な遊具がめちゃめちゃ広いです。ということで今日は帰ります。もしよかったらいいねボタンやチャンネル登録もよろしくお願いします。それではバイバイ。